皆さんこんにちは。新人編集ピラのおしゃれのここがわかりません。この企画はプロの皆様におしゃれの極意を聞いていくというものです。今日はヘアメイクの林ゆかりさんにヘアとメイクのバランスについてお聞きしていきます。不器用すぎる、春っぽくしたい、毛量が多い時はなどなど、バイラ読者の皆様から寄せられた疑問を林さんにぶつけていきたいと思います。林さん、今日はどうぞよろしくお願いします。こんにちは。お願いします。ヘアマットで下はラメっていうのがすごく可愛くて、ズバリ。それでは林さん、よろしくお願いします。お願いします。アットバイラーの公式のインスタグラムで読者の皆様に質問を募集しまして、たくさんの質問をいただきました。その中からピックアップしてどんどん聞いていきたいと思います。毛量が多くて私も悩んでて、このもう、ね、ほうきみたいで、びっくりした。なおかつ髪の毛が硬くて可愛いニュアンスがつかないっていう、まさにじゃない、本当もう体現してしまっているこの髪の毛、ね、まずね、仕込みが大事だと思ってて、うん、まずね、これこっちは本当流さないトリートメント、例えば朝とかも起きて、まあ、こういう感じの状態になってたとして、やっぱり水とかだと張りがある人とか、うん、結構こうニュアンスがつきづらいのね。なのでまず根元とかにバーってつけて、ちょっと毛先とかにも軽くトリートメントの入ったスプレーで柔らかくするイメージ、髪の毛を。意外と毛量があって張りのある人とかは、はい、しっかりつけてあげて、こういう感じで揉み込む、髪の毛とかをグッと。あ、もう そんなにしっかり揉み込んでいいんですね。で、さっき言ってたこっちモレモ、こっちはどっちかっていうとふわっとしたニュアンスとかが出るタイプだから、うん、もうちょっとこう引っかかりが出るようなバサッと感が出る、うん、なんで、まあ、その時の髪のニュアンスによって使い分ける、うん、次にさらにおすすめしてるものがあって、はい、ムース。おマシェリの方はちょっと髪が柔らかくなるような感じのイメージで、こっちがハリッとした感じでね、これも揉み込む。もうこれだけでも全然、例えばこのままさってまとめてっていうのでも全然 OK なんだけど、さっき言ってたみたいにかなりハリハリなので、はい、少しだけアイロンとかを通していこうかな。お願いします。私がよく使うのが 25mm。 そうですね、ちょっと細めだよね。やっぱりハリハリの人は癖がつきやすい。で、まあ、ワンカールちょっと入れて、でちょっとこれでまとまりすぎて嫌だなと思ったら、例えばこの辺だけ取って一箇所だけもう一回外に入れてあげる。そうするとちょっとこうやってニュアンスが違くなるので、うん、まずは全部ワンカールにしてみて、ちょっとポイントで外を入れる、うん、いくつか、うん、ニュアンスが出る。雰囲気出ますね。雰囲気が出る。で、綺麗にやりすぎなくて大丈夫で、うん、またちょっと新たなアイテムが、これはね、エアリー&イージーグロッシーヘアワックスって言って、ちょっとクリームっぽいタイプのワックスって、はい、もうちょっとウェットにしたいって人とかはこっちがおすすめです。で、さらにツヤっぽい感じがいいなって人はオイルとヘアワックスとかを1対1ぐらいの割合で混ぜても OK です。で、毛量多い方は毛先から、はい、毛先からで、ぶっちゃけこれだけでもだいぶニュアンスが出るので、うん、あ、出ました。で、なんか最近のちょっと可愛いなって思うアレンジで、こう遅れ毛も出すんだけどちょっとウェットっぽいとか、うんうんうん、このもみあげと顔周りみたいな感じで出すとだいぶ垢抜ける、うん、ここだけやればもう顔周りだけやればいいから、うんうん、ちょっと今から顔周りだけやったらいいよアレンジ軽くやります。で、顔周りの時は意外とストレートアイロンが使えるので、はい、私が大好き。私これはやればやるほど髪の毛がすごいサラサラになって綺麗になるっていうものだから、170度ぐらいとかでもいいかなって感じですね。なんかニュアンスを質感でつけるためにあえてストレートとかにしてあげると今っぽいかなって感じします。さらにおすすめのアイテムが、ジョンマスターオーガニックのミディアムホールドっていうちょっと固めのワックスと、はい、こちらケイトのバングスキーブフィクサーって言って、本当にね、この辺のアホ毛とか今ちょっとちらってまだ結構私アホ毛出るタイプで、そうだよね、なんかそう撫でつけるような感じで、あ、そうすごくない？もうこれ一発で手が汚れずに、そうなの、言ってくれるから嬉しい。ちょっと今って実際マスクもするし、意外とこの辺はシンプルにしてここだけちょっと出してあげてっていう方が
ちょっと洗練されておしゃれに見えるし、うん、清潔感があるのでやりすぎない感じがいいんですね。やりすぎない感じがいいと思います。なるほど。柔らかく見える1個のポイントとして本当色を使う中でも、まあ、私がすごいお気に入りの今日はアイシャドウとかを紹介しようかなと思ってて、はい、2つ目がキンスのアイシャドウパレット。見てこれ全部捨て色なしの全て可愛いって感じの色なんだけど、こっちも、ね、はい、同じような感じで、こっちリメンバー、これもねだいぶこう色味見てもらうと柔らかい感じのちょっと暖色系の色味なんだけど、目元に入れてあげるとふわっと柔らかくなる、まあ、こっちとかでやっていこうかな。今日はオレンジベージュみたいな感じをベースに、結構もう広めの範囲までふわっとして可愛い。可愛いでしょ。色だけでなんかこじゃれて見えますね。そうで今の色を下の方にもじわーっとして、なんか髪とか短くした時って意外と色味がぶわっと出た方が可愛いから、全体的にちょっとこう広範囲に塗っていくことがおすすめかなって感じですね、うんうん、少しだけ濃いめの色味をポイントで重ねていきます。ちょっとライン状な感じで太めに引いていく感じですね。さらにラメをポイントで目の下に塗ってきます。上はマットで下はラメっていうのがすごく可愛くて、あ、新鮮。なんか結構あの自分の癖で涙袋メイクとか、うん、いつも通りのやり方でやっちゃいがちなので、うんうん、なんとなく全部マットにして重くしすぎると逆にちょっとクールになりすぎちゃうので、上はマット下はラメみたいな感じで抜け感がある感じが可愛いかな。これ他のパレットでも応用できますね、うん、もちろんもちろんです。じゃあ次ね、今って意外とチークがすごく大事で、はい、マスク時代チークなんですね。意外とねチークもね私すごいお気に入りのものがあって、はい、アディクションのチークとこれポール&ジョーのチークなんだけど、ちょっとこういう血色感があって肌に馴染むような色味をあえて、はい、まあ、私はここのマスクから見える上の方に入れて目元と少し一体化させるっていうのが今っぽくて、なおかつそのボブとかできつく見える人とかは柔らかく見えるっていう、ね、一体化させちゃっていいんですね。一体化させると可愛らしさとか柔らかさが倍増するんだよね、うん、ちょっと繊細な感じのパール感とツヤ感が出るので、ちょっとこっちを使っていきたいと思います。軽くね手とかにボンボンってこの範囲に入れる、はい、あ、もう L に入れていくんですね。こういう感じで横から見た時の立体感も大事だから、ここに入れることによってふわっとした感じが出るっていうところが可愛らしく見えるポイントかなって感じです。なんか私ちょっとスマイルチークって勝手に呼んでるんだけど、可愛いスマイルチーク、ちょっとこう笑ってるように見える、リフトアップして見えるっていう感じもここに入れるポイントかなって感じですね。であともう一個、私すごくこのシャネルのチークが、そうこれもね質感がさっきのはちょっとパウダー状だったんだけど、もうちょっとこうツヤっぽさとかウェット感が出るものなので、まあ、リップとかにポンポンって色入れてあげてもいいし、まあ、チークだけにもちろん使ってもよくって、まあ、こんな感じのじわーっとした、じわーっとして、そうもうちょっとこう女性らしさとかツヤっぽさが欲しいって人とかはこういうのをポイントで入れてあげるのもいいかなって感じです。で今ちょっとこう可愛い色味とか血色って言ってたんだけど、あえてちょっと大人っぽい色のリップを口元に入れるっていう、そうすることによってなんとなく全体的に可愛くなりすぎない、うんうん、だけどちょっと血色感あるよみたいな感じがいいかなと思ってて、私これはねすごくエスプリークのシフォンマットなんだけど、ベージュっぽさもあってなんかこうピタッと密着するものとかで、まあ、あとこっちのねサンローランのキャンディーグレース、まあ、これ4番なんだけど、こっちよりはちょっと潤いがある、あ、じゅわーっとこっちもじゅわーっとする。だから今日はまあどっどっち塗りたい？どっちが気になる？ちょっとじわっとしたいです。じわっとしようか。じゃあ口の真ん中から左右にキュッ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 って塗ってもらって、口でパッパッパってなじませてもらう。うん、あ、かわいい。かわいいよね。やっぱりボブとかでシュッと見えてかっこよく見えるんだけど、目元に血色感あって唇がじわっと優しい感じみたいなので抜け感を作るっていうところが、なんかおしゃれにも見えるし柔らかくも見えるしっていうポイントかなって。もういいとこ取りですね。そう、かわいいよね。ちょっと皆さんのお手を借りてすごい黒髪になってきました。すごい黒髪になってる。なんか黒髪は黒髪の、ね、やっぱ良さがあるけど、メイク合わせるときにどうやって垢抜けようと思ってる方すごく多いと思ってて、
ただもう今年はもうこれさえやっとけば一気に垢抜けるよっていうのがあって、眉毛に色を入れる、なんか黒髪だと毛の色を合わせなきゃいけないのかなとか、うん、って思っちゃうんですよ ね, 思うよね。そうなんだけど、眉毛の色が入ってることもメイクの一部っていう考えでやってもらったら、結構いろんな色を挑戦できるので、まあ、中でも今日は2つぐらいおすすめの色を紹介しようかなと思ってるので、お願いします。じゃまずね、アナスイのアイブロウコンパクト03番なんだけど、カーキがかった感じの色味で、ちょっとこう黒に近いだけどちょっとだけ軽くなるっていうところがおすすめで、もう一個はジルスチュワートのニュアンスアイブロウパレット02番、ちょっとピンクがかった色味で、今日はねせっかくなんで、はい、ジルのこっちを使っていこうかな。まずベージュでベース作っていきますね。全体的にこういう感じ でさらにそのベージュの上に重ねる、まあ、ふわっと全体的に塗ってもらって、でそれにプラスしてアイブロウマスカラも、このデジャブのものとかとにかく塗りやすくって、なおかつ軽くなるっていうので、こっちのケイトもねすごくよくって、ピンクっぽさをプラスしたい時とかはこっちがいいかなって感じですね。アイブロウマスカラはねデジャブのアッシュブラウンで、あんまりすごいピンクっぽくなりすぎないぐらいにしようかなと思います。もうねこれ本当にブラシが最高に使いやすくって、うんうん、アイブロウマスカラ初心者の方とかにもおすすめですね。でちょっとこう全体になじませるような感じで塗って、でちょっとムラになりやすい人とかは、はい、今ちょっと中側からさらに塗ってあげて、もう1回それを繰り返してっていうのを 2,3 往復ぐらいしてあげる、逆向きからの方向でもいいんですね、うん、全然大丈夫。ただなんか逆向きからだけでやるとベタってなっちゃうから、また最後に溶かしてあげるっていうのがポイントです。こう両面につくイメージ、両面につくイメージで、まあ、ちょっとこういう例えばスクリューブラシとかあったら少し溶かしてあげるとよりナチュラルになりますね。で最後にもう一回だけ、はい、重ねるんですね。そう、このさっき塗った真ん中のこちらの色をもう一回この上に重ねるとよりピンク感が出て優しくなるので、あ、全然色が違う。これちょっと映ってますかね、全然色が違うんですよ、ね、色わかるかな、すごい優しい印象になりますね。そうだいぶね優しくなる、あ、全然違うね、うん、全然違います。であともう一個、なんかやっぱ黒髪の方ってこう黒で覆われてる分、うん、ちょっとこう暗く髪で見える、うん、影がこう入っちゃったり、入っちゃう感じがするので、ハイライトをポイントで使うっていうのをおすすめしてます、うん、今回は私もこれすごく大好きなんですけど、ディオールスキンフォーエバークチュールルミナイザー、まあ、筆でもちろんふわって入れるのもいいんですけど、あえて手で入れたりとか、あ、そうなんですね、しちゃってます。でポイントで、はい、やっぱこの辺とかはすごい暗く影になりやすいので、うん、この目の下のところにこんな感じで、もうキワキワに、もうもうツヤが、あ、すごい細かいラメが可愛い。そうなんです、ツヤツヤってなってる、こう明るくなりますね。そう明るくなるので、うんうん、立体的にもなるしパッと明るくなるから、なんかいろんなところに入れすぎず、あえてここのところだけにキュキュッと入れてあげるのが可愛いかなって感じで、うんうん、ズバリ今もう私がすごい大好きな中国コスメ、まあ、ちょっと韓国コスメがすごい流行ってね、流行ってて、韓国コスメを一回使ったりした人は結構いるのかなって感じなんだけど、韓国コスメよりもさらに大人っぽく女っぽくなれるような繊細なアイテムが意外と多くって、だけど思いっきり発色してくれるっていう、なんかいいとこ取りなコスメということで、なんか今回ちょっとこう紹介したいかなと思って。そうなんですね、もうマンネリには中国コスメがいいんですね。まず最近ねよく使っているこのジューシーっていうブランド、可愛くない、ちょっとこうお手紙のような感じで、お手紙みたい、可愛いです、ね、結構この見た目だけでもかなり上がるんだけど、私は結構アイシャドウが好きで、可愛い、まずね色のつきとかがすごく繊細で、うんうん、ラメとかもしっかりつくんだけど、うんうん、こうギラつきすぎずにスッと馴染む感じとかがすごく可愛くって上品な感じに仕上がる。リップとかも結構いろんな種類があって、もうこのイエローとか春っぽいですね、ちょっとこのイエローっぽいリップ今すごく流行ってるんですけど、うん、イエロー味が口元に入るという、まあ、トレンド感も出る感じの色味で、これも結構お気に入りですね。次に、まあ、さっきもちょっと紹介したんだけど、はい、リメンバー、
アイシャドウで、まあ、イエローっぽいアイシャドウとか、まあ、今季とかだとピンクっぽいものとかも出てるんですけど、ラメとかもちゃんと入っていてマット感もあるっていう、なんか3個しか色がないのにもう絶妙なバランスで組み合わせられてる色味、もう何でもできるんですね。そう、見てこのパケの可愛さ、可愛いですね。この色彩が豊かな感じが上がる。ラメのマスカラがまたすごく可愛くて、ちょっと普段のメイクでね、なんか飽きちゃったなっていう人とかはそこにプラスしてあげるといいかなって感じですね。なんかこのさ小さいパレットの中に全部いいとこ取りっていうところが、うんうん、このズーシーのいいところかなって感じですね。可愛いですよね、タロットカードが出てくる、ね、この中にリップがね入ってる感じなんですよね、うんうん、すごい種類じゃない、めっちゃ入ってる。そうなの、1個持ってるとすごく便利かなって感じですね。ちょっとゴールドっぽい感じのピンクが入った色味なので血色感もじわっとだけアップするっていうところもお気に入りですね。筆もね柔らかいのめちゃくちゃ、あツールも優秀なの。そうなんです。中国コスメは韓国コスメよりも、まあ、ちょっとプラスして、まあ、上品さとか大人っぽさが入るので、うん、まあ、大人でも挑戦しやすい感じなのかなっていう気がしますね。よりこう働く世代におすすめなんですね。ありがとうございます。ぜひぜひこうちょっと足していきたいと思います、うんうん、はい。ということで今日は林さんに、はい、バイラー読者の皆様からいただいた質問にお答えいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。明日からこうちょっとワンポイントメイクを変えてみたりとかで気分を上げて頑張っていただきたいなと思います。今日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。